はいどうも、テイキングです。今日ですね、ウイニングポスト9 2021続きやっていきましょう。1995年5月の1週からナイトスペシャル引き継ぎありでやってます。今週は5月レース多いっすね。今週は成田ブライアン、ハルコバ参加目指してます。あとはマルガイウィッシュですね。じゃあ、あとこの辺もか。はい、じゃあ行きましょう。海外は初やね。そしてビワイジ3着か。まあビワイジね、ぼちぼちなんすよ。弱くはないですけどね。1番人気勝ちたいですね。さあ直線に入りました。さあ来い、伸びてこい。いいね、伸びてます。強いね。先頭です。このまま押し切るか。2番手はウィンドポケット、完璧です。はい、圧倒的です。2着はアイルトンシンボリ、3着にウィンドポケット、これが三冠馬の実力だ。成田ブライアン、よし、あとはね、宝塚取れば完璧。テスコどちらでも、そしてビワ早秀、あとはダンスパートナー流星、キングキネマ、騎手、まあさね、よしで高騎手にしてたかな。でローレルの、はい、ローテーションこんな感じにして、ビワ早秀はこんな感じになってます。凱旋も行きます。で成田ブライアンは違う感じでね、組んでます。はい、宝塚行って、あとはこんな感じです。まあ適正合ってるとこですね、登録してるって感じです。ネックスト、テスコどちらでも、まあ衰えも来てるかもしれないですね。はい、勝ちました。流星が一番人気、まあ流星ですかね。ここは4コーナーカーブから直線コースに向きました。岸明殿先頭、流星はねスピード A プラスです。いいね、全員頑張ってる。2番手はダンスパートナー流星、ね、全員頑張ってると。段違いの強さです。2着はダンスパートナー流星、素晴らしいパフォーマンス、格の違いを見せつけました。さああとはオークスね、オークスしっかり決めてくれれば。5月の3週、騎手は完璧、スカレシア、そしてマリア氏は、まあ、どっちか勝ってくれれば厳しいか。マリア芝の能力、はい、でスカレシア、まあ、どっちもぼちぼちなんですよね。勝利の女神となれ、ビクトリーロード、我が道を行く、我が道を行く、新聞を読む馬、悲願の G1 制覇へ。お、北東ベガ取ってないか。そうですね、牧場、
はい、まあこうでいきますか。まあとりあえず OK ですかね。よし、じゃあ行きましょう。はい、じゃあまあこれネクストで、はい、まあここもネクスト。スカレシアが一番人気で、北斗ベガ、マリア、芝、どっちでもいい、来てくれれば。キングスカレシア先頭、前に迫るマリア、芝、内からエルライト、キングスカレシア先頭。いやどうすかねこれ。一応粘ってる、ただ捕まったか。はい、北斗ベガスね。やっぱこの2頭は北斗ベガ無理か。はい、まあ OK。ローレル、そして流星、ここ心配機能強化使わないといけないです。忘れずに使おう。橋の女王を目指して、二つ目の花束を。流星、流星じゃあ使います。はい、これで2400走れます。あとは OK かな。大丈夫っすよね。はい、行きましょう。ローレル、いいね。一番人気、印も完璧。さあ直線に入りました。これからの勝負、ブライトサンデー。とりあえず3冠取りたいですよね。よし、来てる。力強い走り、いいね、安定します。オッケーです。圧倒的な強さを見せました。2着はテンマグルービー、流星、牝馬2冠達成。あとは秋華賞を残すのみ、牝馬3冠はもう目前だ。はい、とりあえず2つ目ゲット。まあ本当その年代で違いますからね、だいぶ変わってきますからね。さあ次はラモーヌ・ゴア、ダービー取れるか。皐月賞は取りました、なんとか。天馬グルービさあ、ここしっかり勝ちたいですね。ラモーヌ・ゴア、トシ、オッケー、完璧。ローレルか。スカレシア、ちょっと確認しよう。これはね、使いたいっすよね。
あとは、あ、シルバーチャームか。シルバーチャーム使っとこうよ、これ。これ2個使ってもいいっすね。ちょっとがっつり使っていきたいっすよね。ラモーヌコは1番人気。ダイジェストへ。さあ、来い。いやー、ちょっと怪しい。いや、ラモヌゴはここから、ここから伸びてくる。よし、OK。2つ目。ただね、菊花賞が厳しいんですよ、距離的制が。2600なので心肺機能強化使っても厳しいっす。おっ、来た。ガツンとくる。オッケー。マリア芝ぽい。厳しいか。エプソムガールやね。一応プラスになってる。ギリね。さあ、種付けはね、エプソムガール、まあ、日本手用でいいっす。はい。で、デスコどちらでも。ラモヌコは。あ、スピード A か。いや、もうちょっと欲しかったっすね。A ね。6月の4周まで飛ばすか。はい、飛ばしたいなと思います。さあ、ローレル、まあちょっとこれはね、距離厳しいよね。4000は厳しいです。テスコどちらでも。ただ成田ブライアン調子ちょっと上げてもいいね、これ。絆余ってれば。グランプリ第1弾、シャドーロールの怪物。これありがたいですよね。これむちゃくちゃ使いやすい。成田ブライアン。まあ一つ、まあ、究極使ってもいいですけどね。いやー、ダメやな、究極はやめよう。まあ一つ使っときますか。調子。さあ、あとは、あとは OK ですかね。テスコどちらでも。これでももう厳しいよね。そしてシルバーチャーム。
あしげちゃん応援。はい、で OK。まあこれネクストでね、厳しいっすね。2番人気か、引退やね、引退しよう。さあ春子場三冠、1番人気いきましょう。4コーナーカーブから直線コースに向きました。成田ブライアン先頭、残り 200m を通過して後続を大きく引き離しました。2番手はガンチシアトル、圧倒的っすね。完璧です、圧倒的な強さを見せました。2着はガンチシアトル、マジ強いね。大阪杯天皇賞春に続き春の小馬三冠を完全制覇。非根幹距離、根幹距離とかね、もう関係ないっすから。はい、これはもう相当強かったです。さあロゼから来ました。そして始まりだとか、これはどうっすかね。イージーゴア丸買い始まり、さあ、デビューね、始まりだと。始まりだとどうするか、まあ1400、まあそれでいいっすかね。1800にしとこうかな。で、騎手はね、騎手はどうすっかな。騎手迷いますね。かぶんないようにしたい。久保村か。久保村で行くか。バラ一族。まあロゼカラーはね、ぼちぼちやってくれればオッケーっすよね。どうするか。まあこうでいいですかね。始まりだと。今持ってるのがこんな感じですね。スピード健康、まあ瞬発、スピード瞬発、健康、パワー、スピード大。まあ、ここは貴重っすね、スピード大は。で、健康大、そしてスピード、まあ良さそうだったら、まあ、こいつとかね、あのぶっこんでいきます。よし、7月、ちょっとこの辺は一気に飛ばしたいですね。騎手レースが、あ、まあこの辺か。ビワイージ、いや、まあ8月の1週前飛ばします。ビワハイヒエ、そして桜ローレル、
スノーか、スノーが決まった。ダート、スノー、10月の5週、10月の3週1600いきましょう。で、機種はそうっすね、機種か、まあ、ぼちぼち使っていきたいんですけどね。こういきます、これでいこう。スノーは早めね。セールいきます。まあ印微妙なやつは売っていく。あ、結構いいね。まあこれとかもね、売ってもいいですけどね、まあ、クラブでもいいですけどね。売ろうか。はい、まあこんな感じで。はい、シーツはこんな感じです。まあ OK ですかね。クラブ用になんか買っとく。1歳サニー・ブライアンクラブにあげます。でここもクラブにあげる。なんか買ってもいいね。ちょっと買おうかな。あ、銀ないですね。まあちょうどいいですね。同歩でいきましょう。あ、競泳マーチとかいいね。まあもちろんドーベルがいいですけどね。あ、ステイゴールドとかね、使ってもいいよね。ただまあ銀札一切だったら、まあこの中お得なのはやっぱり名声オペラっすかね。これが結構無双できますね。来た、キングヘイロー。またね、なんか買います。黄金世代。一切どうすかな。あ、マイネルマックスいいじゃん。マイネルマックス買おうよ。あとは、待ちかね福来たるも最高じゃないですか。これも買いましょう。ランフォーザドリームとかもいいですよね。あ、結構同歩だ、いいね。同歩だ、熱いね。ビッグサンでもいいな。どうすっかな。ちょっともうちょっと買いたいですね。サプライズパンします。あとは、あとどうすっかな。あ、ここまでか。まあやっぱビッグサンデーかな。はい、買おうかなと思います。もう一頭ぐらい欲しいっすね。
ランフォーザドリームにしようかな。はい、まあ、繁殖牝馬で使ってもいいですし、ちょっとこれでいこうかなと思います。8月、まあこの辺一応見るか。はい、ネクスト。ダイジェストで恐ろしいメンバー揃ってましたね。最終コーナーをカーブして、これはコースに入りました。アムパラ先頭、リードは2馬身から3馬身、岩早秀で2番手、手応えはどうか。アムパラ先頭、残り200m、アムパラ意地を見せる、前に迫るベンダーグロス、先頭を伺う勢い、アムパラ先頭だ、ベンダーグロス大激戦のゴール前、果たしてどっちが勝つ。いい勝負やったね。まあ、本当トップレベルの戦いね。もう一度 VTR で確認してみましょう。はい、そしてビアヘイダーここです。まあちょっと厳しかったですね。サクラローレル、まあこれネクストで2着頑張りました。さあ、こっからちょっと飛ばしたいよね。始まりタート、スノー使っとこう。よし、オッケー。あとはクラブ、でオッケーっすかね。8月3週、まあ9月の1週まで飛ばします。お、キングスノー。キングスノーはめちゃくちゃいいっすからね。これね、これは楽しみ。はい、ということで、まあ、結構いい時間来たので今回ここで終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。